今回はこのクラッチのカバー、レディースシリンダーがあって、で、ここでクラッチレディースフォークがあって、それの、ミッションに行く方のカバーですね。これを交換します。編集するので時系列がかなりぐちゃぐちゃにはなるんですが、クラッチを切ると音が出るの、この中の部分ですね。どのような感じで作業するのかというのを同時に取っていきます。それで、これ PTO のシャフトなんで、頭が入らないんですよね。だから撮影が、この中の撮影ができないんで、ちょっと見えづらいとは思います。クラッチレディースシリンダーは 12mm の、M8 ですね。M8 サイ目のボルト2本で固定されています。固定を抜くと、クラッチのシャフトが伸びてきます。抜けることはないと思うんですが、取り扱いには注意してください。で、カバーを外します。カバーの、形はこういう状態ですね。新品は比べてみると少し柔らかめが勝ってるかなという気はしますね。新しいカバーは、新品と比べると旧品の方は若干硬さを感じるかなっていうぐらいですね。
て、音を止めるには一旦これを前に引きます。視線がこっち側にあるんで、ブレーキクリーナーとグリススプレーがうまくいくようにです。で、あとは適当になるんですが、ブレーキクリーナーとグリーススプレーをします。スプレーというか、このシャフトがあるんで、スプレーしているかどうかがよくわからないというのがありました。スプレー缶のノズルが長いとやりやすいかなとは思います。この部品がこの字型をしているので、ブーツがそれに合わせて切り欠きがあります。まあ、そのあたりは見れば分かっちゃうので、大したことではないかなとは思います。やはり新しいから柔らかいので入れるのが楽です。あとはこれで押し込むようにしてネジ穴を合わせて取り付けです。ちょっと片手で作業できないので一回止めます。
作業上の注意点は、このシャフトが伸びますんで、取り付けの時に結構押し込まない。